こんにちは、さなきちです。今日は生活クラブが届いたので私の1週間の食材を紹介したいと思います。まずは冷凍食品から。鶏もも肉、最近ずっと塩焼きだったから、これは塩麹につけて唐揚げにしたいと思います。国産ブリ一口カット2袋。これはもういつもの定番の醤油につけて片栗粉つけて揚げ焼きするっていうのにします。これめちゃくちゃ美味しくて簡単で、大のお気に入りのおかずです。だからカタログに出ると必ず2つ注文します。お豆腐揚げ来ました。冷凍庫にお豆腐揚げが入ってるだけでなんか安心する。いつでもお豆腐揚げ食べれるんだっていうふうに思うと気持ちが落ち着くっていうか、だからまた頼みました。次は冷蔵品、豚肉切り落とし。これは生姜焼きとか野菜炒めに使います。でこっちは豚バラスライスが積み重なってるお肉です。あの切り落としとは違ってこうお肉がこうつながってるから好きな幅に切って、これはね多分しゃぶしゃぶ風にしてお鍋で食べると思います。ホタテ入りさつま揚げ、これ結構しっかりホタテが入っていて、なんかホタテの塊に出会うとすごい嬉しい。めっちゃテンションが上がるさつま揚げです。これは簡単なお昼用。皮なしミニコロウインナーボリュームパック。で私はこのちっちゃいのは結構好きなんだけど、夫はあんまりこのちっちゃいタイプのウインナーがあんまり好きじゃないみたいで、だから多分私がせっせとお昼に食べると思います。絹豆腐、これはね自分でも何しようと思って頼んだのか全然思い出せなくて、なんだろうね、豚肉炒めてお豆腐入れてなんかあんかけ風にしようかな。粒入りマスタード、これはこの間久しぶりに頼んでめちゃくちゃやっぱり美味しいなと思ってまた注文しました。で私はよくお昼にウインナーを食べるので、これがあるとすごいお昼が豪華な感じになります。で次は野菜です。キャベツ来ました。またこんなに大きいキャベツが来ちゃって、毎回のことなんだけどまだ冷蔵庫にキャベツが残ってんだよね。だから私ちょっとキャベツを見るとついつい注文したくなっちゃうんだけど、注文したらもっとせっせと食べなきゃダメだなって、これに突入する前にもうでも残りあとちょっとだから今日食べて次の日からこのキャベツに突入します。ブロッコリー、あこれはねこの間やって美味しかったのは鶏ひき肉と一緒に炒めて塩で味付けしてとろみをつけたの。そしたらすごい美味しかった。だからまたそれをやると思います。ルッコラ来ました。これはサラダに入れます。ナス3本、これは豚肉と一緒に野菜炒めにします。トマト 500g。この夏はせっせとトマト食べて毎回1キロ注文してたんだけど、だんだんやっぱり寒くなってきてトマト熱みたいのがこう下がってきて、だから1キロ注文するんじゃなくて 500g を注文しました。まあでもトマトがあると野菜をちょっと豪華にしたいとか色味をつけたい時にこの赤がねすごい食欲をそそるので、これからも注文していこうと思っています。国産レモン、これは自分でポン酢を作ろうと思ったのと、ケーキを作る時にこの皮をピーラーで薄く剥いて細かく切って甜菜糖にあえて即席のレモンピールみたいのを作ってケーキに入れたりします。人参、立派なのが来ました。これねお試しって書いてあったから多分私頼んだんだよね。私の動画をよく見てる人はあれ、さなきちさん人参頼むの珍しいなって思ったかもしれないんだけど、私ね人参が実はあんま得意じゃなくて、だからね自分から人参を注文するってことは、まあ、あんまりないのね。もういただき物とかはあるんだけど、でもちょっと人参があるとさ野菜炒めとか焼きビーフンとかに入ってると美味しそうに見えるじゃない。だから久しぶりに注文したんだけどこんなに大きいの来ちゃったと思って今ちょっと途方に暮れています。
この甘いのが苦手なんでね、子供の時から。だから食べるとしたらむしろ生の方がいいから、なんだろうな、野菜スティックみたいな感じにして頑張って食べようかなって思ってます。次は常温品、きなこ来ました。これはバナナジュースを作る時に入れます。お母さん家に行って、さなえさんバナナジュース飲むって言われて、あ、飲むって言って出してもらったのがすっごい美味しくて、で何入れてるのって聞いたら、バナナと、あと、その時はオレンジも入れてくれたのか、バナナとオレンジときな粉とシナモン、それとあと豆乳、私もきな粉入れてやってみようと思って注文しました。お米のホットケーキミックス3袋来ました。これはもう簡単にケーキを作るときに使います。玄米餅来ました。でこれはただ焼いて醤油をつけて海苔巻いて磯辺焼きにしておやつにするか、あとは私がよくやるのは薄く切って干して少ない油でこう揚げるとおせんべいなのね。だから自分でおせんべいを作るためにこれを注文しました。すごい美味しいのよ。これぜひやってみてもらいたいんだけど、簡単にできるから。コツはね、よく干すこと。よく干してフライパンで揚げ焼きみたいにすると自家製のおせんべいができます。それをやろうと思ってます。コーヒー豆来ました。これは中に2袋入っています。で私はカフェインを取らないようにしてるから、これは夫用。以上です。で今回これでいくらだったかっていうと、1万381円でした。あ、そうだ、あとお水が届いたんだ。お水、これ水が届きました。2リットルが6本で、これは防災用で、この間の台風には間に合わなかったんだけど、前回頼んだ防災用の水がちょうどなくなったから頼みました。でちょっと映ってるのを紹介すると、これ豆苗を1回食べた後、この根っこを水に入れといたらこんなに育ちました。ただそろそろこれ食べないとね、今日あたり切って食べようと思います。私のチャンネルではアトピーさんとかアレルギーさんとか、食べ物変えて体に優しい生活したいなって思ってる人の参考になるような動画をアップしています。少しでもいいなって思うところがあったらチャンネル登録よろしくお願いします。あと LIKE ボタンをポチッと押して応援してもらうとすごい励みになります。今日も最後まで見てくださってありがとうございました。さなきちでした。バイバーイ。